ってたら前で話すっていうイメージなんですけど、これがなかなか難しくて、こう前で話そうとすると、今度こっち側に、グローブ側にこうやって引っ張ってきて、こういう形になってきちゃうんですけど、これは確かに前に行ってるんですけど、力の方向としては間違ってます。こっから、こういう風に倒してくる。まあ、足伸ばしてこうやってできる、ね、メジャーリーグのピッチャーなんかもいますけど、これは結構大変なので、ね、トレーニングしたりとか、まあ、積み重ねでやっていく。なので、あんまり前で話せっていうことは言わない方がいいですね。もうこんなになってきちゃって、やっぱりまたこういう話になってきちゃうんで、前で話すっていうのはあんま気にしなくても、離れるところが決まってるんで、そこはあんまりこういうふうに無理やりやらない。だったら体を倒してくる。ただ倒し方がこうなってくることがあるんで、これはまた違いますよね。壁を押すのに、こういう、僕はピッチングを壁を押すのと一緒だよっていうふうに教えてるんですけど、